ハハハハハ、イソキン買ってる、すごくね、よく買えたっすね、すごくね、すげえ。飯もあるんです。あ、ほんとだ。だって全然見れないっていう話じゃん、これ。はい、こんにちは。こんにちは。今日は引田さんが来てます、助手で。引田です。助手の引田です。助手の引田です。よろしくお願いします。今日はよろしくお願いします。助手じゃないわ、今日先生です。ああ、まあまあ確かに確かに、先生の引田先生です、ね、確かに確かに。先生と言ったら先生か。よろしくお願いします。お願いします。で、はいはい、チャーシュー作りです。そうです。いや、豚です。ラーメン二郎ではチャーシューのことって豚って言うんですよ。はい。でその豚を今回はまあ、はい、僕の知識で、作ってみようかななんてね思っちゃったりしちゃって。やったことないでしょ。ないです。頭の中では何回も作ってるんですけどね。どんぐらいの楽しみ、あの女子のディズニーぐらい楽しみですね。うん、分からんけど、二郎はディズニーみたいな、やっぱ緊張と高揚とみたいな、はい、まあ、そんな感じかな、うん。じゃあまず材料っすね。そうっすね、材料紹介からいきましょうか。メインのちょっと肉を2種類。メインの肉、はいはい。先生なのかアシスタントなのか分かんない動きになってきてるけど。豚肉、まずはもうちょっと紐で縛ってあるんだけど、肩ロース、僕の大きな顔ぐらい大きいですね。うん。失笑。めっちゃ便利。失笑で進めてくれた。これは何、肩、そう、肩ロースの、そう、紐も、もう糸ついちゃってるやつ。178g。ドドンと。これ。うん。はい。で、これが、はい、ブロック、バラ。はい。これで巻くやつですね。ああ、で、これが、それか、その、巻く用の、そう、タコ用。ローリーと。うん。アマゾンで買ったやつ。結構な量ですね。じゃあこっちがだからバラね。うん、バラ。これでどうかな。まあでも 1.2 キロあったとしたら、まあ5人分ぐらいになるんじゃないかな。なるほどね。うん。だとこのネギの頭、ここだけ使う、上だけですね。臭み消し用ってことでしょ。そういうことです。と生姜もそういうこと。そういうことです。生姜1個。うん。あとニンニクさん。ニンニク、これは青森県産です。すごいね、大事。M サイズって書いてある。そう、中国産だと辛いニンニクなんで、青森さんはね、結構芳醇なニンニクの香りが。土の香りって書いてあるよ。芳醇な土の香りがするのかもしれない。うん。まあそれはお楽しみということでね。はいはいはい、はい。あと、おばあちゃんですね。おばあちゃん。味の素。そう、味の素。おばあちゃんの味です。100g。そうですね、まあ、全部使ってもいいかなってぐらい、うん、これはあればあるほど美味しいのかなと。と、ポンテリ。ポンテリ、みりん風調味料ですね。はい、そう、ポンテリです。ごめんなさい、ポンテリです。、うん、はいはいはい。みりん風調味料ですのがね。あ、なるほどね。そう、みりんじゃない。みりんじゃない。そう、みりんじゃない。あと、はい、味付けの肝となる濃い口醤油ですね。はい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 。これを、3対1かな、これとこれは3対1で使うんで。はい、うん、どっちが。こっちが3、醤油が3。うん、はい、です。はい。じゃあ一旦その先に5分ぐらいでできる工程、タレ作りからお願いします。はい。ちなみにその濃い口醤油じゃなきゃいけないのは何か。ああ、そうか、濃い口醤油の方が多分味が染みるんじゃないかなっていう勝手な推測。はあ、はあ、と、あとそのラーメンのタレだから、結局はその、うん、そのタレを漬け込むけど、そのタレでラーメンのタレも作れるっていうのが一応。なるほどね。あるから、ラーメンのタレにはやっぱり普通の醤油より濃い口醤油の方が、うん、うん、向いてるっていうのもあって、あと味が染みやすいのかな。まあ普通に。うん。あとさ、その、そもそもその二郎ですけど、はいはい、その店舗によってその巻きチャーシューと、はいはいはい、そのままの形のチャーシュー、はいはいはい、それ店舗によってってことだ。そうだ、もう本当腕使ってるところもあれば、あ、まあ、ブロックもそう、部位が結構違くて、店によって。ああ、まあ、でも僕は巻いてる方が好きで、柔らかいからみたいな。そうですね、館内の豚が好きなんですね。館内二郎の豚がすごい好きなんで。ベタ、ジロリアンのなんか。ふわっふわなんですよ、もう。はいはいはい、ふわっふわなんで、あれを今日はちょっとイメージしながら。二郎、結構店舗行ってんでしょ。あ、そうですね、48分の44ぐらいかな。あとちょっとで全国制覇なんですけど、まあでもなかなか、あと仙台とかね、新潟とか、ちょっと上の方に残っちゃってるんで。出張でしか行けないようなところ。あ、そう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 。京都にね、1個あるんだけど、京都はもう3、4回ぐらい。行き過ぎだ。あ、はい、じゃあ、まずはタレ作り。タレ作りです。豚を味付けるためのタレを作っていきましょうと、はい、いうことで、醤油が3、ポンテリが1、6
600の200にしとこうか。そうしよう。じゃ醤油が600。醤油600、コンテリ200でいきます。んで、味の素。おお、味の素だ。おばあちゃんの味ですね。はい、はい、まあ、目分量イメージだとどんぐらい入れたかな。50。はい、50、もうちょいかな。半分ぐらい。半分ぐらい、はい、50、はい、入れます。多分50だと思うぐらいね。うん、で、これを、はい、弱火で一煮立ちさせます。はい、弱火で、沸騰するまで。こんなもんかな。しかもあれでしょ、肉を今から食べるのに、なんか肉のご飯食ってなかった。弁当、焼肉弁当食べました。いや、牛なんでセーフです。ちょっとほら、いい匂いがほんのりと。タバコの匂いか、これ。タバコっすね。タバコっすね。料理は急がずべからず、急ぐことべからず。うん、ぐちゃぐちゃ。入れた。ぐちゃぐちゃ。あ。じゃあこれでちょっと、はい、人たちを待ちます。待ちます。で、今何分ぐらい経ちましたっけ？今ね、5分、10分ぐらい火を、煮立たせてたんですけど、まあいい感じかな。うん、香り含め。おお、正常です。香り正常、正常、正常。海の上に浮いてる。こんなもん。海の上に浮いてるやつじゃない。そう。玉川ね、玉川に浮かんでる。我らが玉川の。大丈夫ですね。はい、これで、一旦こっちは終わりです、この工程は。はい、これが、重要なタレになるわけですね。はい、味の素が多いっていうのが、まあ、そのジロの特徴なので。あ、なるほどね。まあ、それは活かせれたのかなと思ってます。タレは OK。 タレは OK。 次は豚を煮込んでいきましょう。そう、豚を巻いていきましょう。はい、これそのまま入れちゃうね、鍋の中に。あ、そう、これは入れて大丈夫です。プスプスと。もうさ、このさ、タコ糸とかが傷つけちゃうんじゃないかと嫌なんだけど、こういうの心配性だから。ざっとでいいんじゃねえかな。どうさせてる。お、油のとこ買った。油のとこやんなくていいかな。あ、身のとこね。うん、プスプスと穴がいくような感じで、いい感じです。はい、はい、はい、これはじゃあ入れていいと。うん、とりあえず鍋の中に入れまして。おい、すごい、半分が入ってんぞ。まあ大丈夫かな。これ Amazon でタコ糸って検索して、とりあえずあの一番上に出てきたやつです。これ切る、これ入る。はい、鍋に入らないかもしれない問題が発生してます。結構ね、油が多いから結構プリプリになるんじゃないかな。で、ジロの中もやっぱ人にはこの神豚とかね、ホロ豚とかね、牛チ豚とかっていう人もいるんで。何が違うんですか。あ、種類ですか。そう、部位もそうだし、食べた時のボロなのか、牛チなのか。なるほど。まあ、とりあえずフォークで刺しますと。まあ、まんべんなく。まあ、ある程度です。はい。そしたら巻いていきましょうか。はい。結構でかいですね。はい、言うかね。ライト。キャパあとこんだけっすよ。そう、キャパがちょっと危ない気がする。一回入れてみようか。一回軽く入れてみて、これ縦巻きにしたい。縦巻きでぐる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 ってこのまま。そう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 、その回転で。こういうこと。そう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 。あ、ギュッてすれば入るのかな。まあ、これでまあ紐で縛れば。あ、入るな。うわ、超大変じゃんそれ。慣れてるよ。手がめちゃくちゃ油ぎっしょ。めっちゃ洗ってるもん、さっきから。先生、これを持っとくって係。いただきましょう。これで巻きたいの。マジかよ。こういうことね。そう、そうすると巻き、綺麗な巻き札ができる。で、本来はこう切ってるってこと。そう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 。でかっ。多分ね、茹でるとちっちゃくなるんじゃないかな。なるほどっす。まあ、要は形がのの字になって崩れなければ大丈夫。お、なんかパッと見いい感じやね。まあ、いろんな角度からギュッとやれば、うん、まあそれなりにはなるんじゃないかな。縛りすぎもとかあんの。いや、ガンガン縛っちゃっていいと思う。噂によると縛り方を学んだという噂が流れてるんですけど。いや、全然それが生かされない形のあれです。どう。いや、まあいいんじゃないかな。うん、さっき全然ちっちゃくなったよ、キュって。十分ですね。まあこれで豚さんも喜んでる。めっちゃ白いけどね、大丈夫。はい、じゃあ巻きまして。はい、巻きました。まあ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 、まあ、まあ美味しそうです。で、これを、はい、鍋に入れます。向きある。
中が入ってればいい、中が入ってれば。じゃあ水を入れていきましょう、はい、そこに肉が浸かるぐらいの。あ、なるほどね。一回あの手きれいにしますもうぬるぬるが許せないんですマジ料理向いてねえ。だってこれでパソコン触ったらベラベラよ。まあまあ確かに確かに。でも次の子で水入れるだけですよ。いやそうだ、鍋にこのベラベラが付着するのかいやいやで、水浸かるぐらい入れましたと。はいはい、じゃあネギの頭。 Yeah Here man 急な。はい、であと先端も3センチか5センチぐらいちょっと、うん、もう切って捨てたいね。はい、でそれをぶち込むんだけど、それ半分ぐらいに。そうだね。はいはい、OK。 豚の臭みが取れますよ。あふれちゃいませんかね先生。まあ、まあ、気合いと根性で。いいですか本当にこんな感じで。いや大丈夫です。多い。あ、そのままにしとこう。そしたら次、ニンニクを半分に切ります。はい、こういく。そう、バッツリと。はい、でそのまま両方とも鍋に入れます。はい、あふれちゃいませんかね。まあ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 、ご愛嬌。ナイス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 。あ、で、お生姜か次。そうです、生姜をまあ2、3辺。はいはい、今入ってますけども。スライス。お、逃げちゃった。お、いい香り。お、生姜の香りが。ジンジャー。同じこと言うね。かぶったあと弱火で、あと2、3時間ですかね。で、こっからじっくりといきます。うん、もうちょっと弱火でも溢れちゃうとあれだから、もうこんなもんで2、3時間いきます、ここから。はい、はい、じゃあ一旦ここで手洗います。はい、よろしくお願いします。どうですか。いい感じでアクが出てきて、まあまだ沸騰はしてないけど、これをこのまま2時間ぐらい煮込んで、アクは取らなくて大丈夫です。なんでかっていうと、本当はこれでスープを普通は作るんだけど、はいはい、今回は豚肉だけなのでいらないかなと、その工程は。で、これを豚骨のスープにできるから、まあ本当だったら原骨とかガラとか入れた、あと肉も入れて、で、スープ取るんだけど、なるほどね。今回は豚肉だけなので、それは大丈夫ですと。はい、見たところでございます。じゃあまた待ちですね。待ちです。はい、ちょっと水が少なくなってきたかなという所感なので、はい、若干足します。はい、やっぱ肉が全体に浸かるっていうのがポイントだから、はい、やっぱ普通のラーメン用とかだと寸胴でやるじゃないですか。あ、これちょっとマジでもうギリギリだよな。そう、もうあのもうなんか4人分ぐらいでやってるから、ね、お風呂みたいになってるから。あ、これでほらしっかり肉までおいけたのかなと。すごい、超ギリギリの状態で、火の具合がまあ、まあ、弱火ぐらいですかね。でもいいね、うん、でだからこぼれないぐらい。そうそうそう、でグツグツと、で、はい、今1時間ぐらい煮込んでますかね。残りあと1時間ちょっとぐらいかな。かお待ちいただければと。いただきます。はい、だいぶっぽくなってきて、またちょっと水が足りなくなってきたから、ね、かなり浮いちゃってるね、なんかね、うん、ちょっとここでまた水増し増しで。で、さっき実はちょっと1回転させてて、そうでしたね、豚を180度、上と下は入れ替えたみたいな。そう、で、まあこれであと1時間弱ぐらいかな。すごい柔らかいよこれ、簡単に箸取っちゃう。今1時間半ぐらいか。そう、もうちょい、はい、待ちましょう。はい、はい、じゃあタレの味見をちょっとしてみようかなと、はいはい、さっきのあれでしょ、みりんと要するに醤油を混ぜただけ。そうです、みりんと醤油とちょっと煮詰めたのか。そう、おばあちゃん入れてちょっと煮詰めたものですね。はいはいはい、なるほどね。いきます。はい、あー近い、タレ非常に近い。それでわかるね、ちょうだい、うん、いただきます。はいはいはい、いただきます。うわ、美味しいでしょ。ね、醤油やん。でちょっとみりんも感じながら、うまみ調味料の味も。なるほどね。この下に残ってるのがちょっとこのうまみ調味料、うん、ラーメンとのその関わりを感じない感じの。ああ、まあでも本来多分ね、ラーメンのタレはこれだと思う。
でやっぱそのスープの方に豚の旨味とか、はい、これがもうラーメンの返しになります。あ、これが返し、ね、はい、これが返しです。で、このは、まあ、スープ、あーで、混ぜるとラーメンになる。そう、なる。本当はね、そこに骨とか油とか背脂とかね、あー、なるほど、ね、で、煮詰めると二郎の豚骨になると。九州だからさ。ああ、確かに。いや、九州の豚骨はまたちょっと違くて。なるほどね。九州は多分骨から、原骨とガラガラ取ってるんです。でも醤油とかなんか、ああいうやつよりは全然豚骨の方が好きかな。まあそうですね。バリバリ味噌あるけどね、ここに味噌菌が見守ってくれてる。じゃあ、いい感じに2時間煮込んだので、同じ、うん、いや、うまそう、うまそう。止めよう。はい、これ火止めましょう。で、このジップロックで、タレ漬け込んでいきます。頑張ってこの豚、でかい肉の塊を2個この中に入れていきましょう。やば、師匠。いきます。はい、これやけどしそう。指、あー、ナイス、うまい。もっと広がる。うん、いける。はい、オッケー。で、ここにさっき作ったタレを入れていきます。はい、はい、入れます。はい、お願いします。全部入れちゃうかも。あ、めっちゃ穴開いてない、これ。やばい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 。ちょっと全体があれだね。だからまあちょっと10分おきぐらいにひっくり返して、ひっくり返してでやっていければいいかなと。もううまそうだけどね。うん、もううまそうだけど、うん、まあここからちょっとまあタレに漬け込んで実食とまいります、ね。じゃあ包丁で、ここで開けるんだっけ。はい、ここで紐を解いていきましょう。わ、でもまあまあまあギリ巻き豚ぐらい。でもすごい、なんか味も染み込んでんじゃないこれ、油も。うん、めちゃくちゃすごいよ。うん、紐の跡もね、しっかりついてるから。うん、さっき洗った手はなぜ洗ったのか。何回でも洗った方がいいよ。マジでこの豚肉作る期間で定期30回ぐらい洗ってたんじゃないですか。俺もう、やだ、もう今手ごと切り落としたよ。取れた、ほら。きたー。でもしっかりガッチリよ。これがバラ。あとバラだ。で、こっちは肩ロースだ。うん、チブだかな、これはもう。これそもそもさ、どういう状態だった。もう肉にかぶせただけだったのかな、こっち。じゃないかな。うん、なるほどね。便利な糸もあるんだなと。ね、しかもこれなんかゴムみたいな感じなんだよね。へぇ、なんか、大丈夫かな。大丈夫そう。とても。OK。大ブロックです。すごい。じゃあ、切っていきましょうか。10年ぶりの包丁を握っておりますよ。心配。逆に。え、マジで怖い。やばい。いや、柔らかいぞ、これ。いい感じ？うん。うわぁ、火通ってる。ちゃんと火通ってる。うん。でも、このサイズで、いってほしい。うん。みちみちみち、プリプリプリと。うまそう。これはうまそう。これはもう、普通に、素直に切っていくか。あ、ちょっと。先生。はい。うまっ。ちょっと待って、チャーシューの端っこのところ端蓋って言うんですけど、授業で端蓋くださいって言ったらもらえない。いや、もらえないんですけど、これを端蓋が来るとラッキー。なるほどね。そう、今週1週間のラッキーアイテムみたいな、端蓋が。そう、あー、塊肉です。あの、ホロとギュチのいいバランスが取れてると思う。うん、あ、すごい、あ、あったかい。はい、うわ、これ見て、油、これ、うわ、プリンプリンですわ。うわ、マジでラーメン汁行くと本当このサイズで出てくる店とかもたまーにあるけど、まあ大体このくらいかな。うん、これ端蓋ですね。この、うん、このサイズでラーメン入れてくれるから俺らやみつきになっちまうんだよっていう。こちらのちょっと余った端材は、今スタッフが美味しくいただきますわ。はははは。うわー、お、来てる。じゃあ実食編いきましょうか。はーい。このボリューム感が、この見た目のインパクトがとてもいいんですよね、一応ね。おー、はい、ありがとうございます。さあ、完成しました。いやー、長かったんだけど。いやー、長かった。もう編集ほぼ終わってるよ。終わってる。結構いい時間。まあ、人が増えてます。じゃあ、まあ、ゆりとゆり、ゆりとゆりに囲まれて、ゆりゆり、はい、やらせていただいて、はい、女子ゆりさんが入ってきました。あ、ただいまー。じゃあ早速、水戸さんが巻いたバラ肉から食べさせていただきたいと思います。はい、分厚いなー。すごい。
うまそう。いただきます。いただきます。うん。お、染みてる味。うんうんうん。おお。染みてる染みてる。あ、よかったよかったよかった。すげえ美味しい。すげえ美味しいんだけど、俺はさ、うん、ジロー知らんからさ。あ、そうね。そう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 。こっちか。じゃ先生。はい。じゃあちょっと初めて自分で作ってみて。うん、いただきます。うん。うん。どう？お、これね、いいリアクション。めちゃめちゃうまい豚です。お、神豚。これは。神豚です。神豚です、これは。神豚？あの、ホルモゲッチもいいバランスで、はい、味もしっかりちゃんと染みてるけど、濃すぎない。ああ、なるほどね、濃すぎない。神豚です。すごいちゃんとレビューができてる。いや、これは神豚。マジで神豚、これは。あの、脳汁がすんごい今。ちょっと今あって、頭の中黄色い看板思い出しちゃう。すごい。うん、うまっ。いや、これうまいわ。いや、これ入ってても不思議じゃない、ほんとに。あ、うまかい。うん。あ、うまい。うまい。米欲しいね。なぁ、米チューしてください。麺、麺が欲しいね、麺が。うん、米欲しい。うん。じゃあ、藤田さん。あ、うめ。藤田さん。あ、めっちゃうまい。どれどれ、巻いたの。これ巻いたっぽい。うん。いただきまーす。あ、うめ。いただきまーす。いやー。うん、うん、うまい。素晴らしい。いや、ちょっとびっくりしてるぐらい美味しい。もう一周作ろう。あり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 。いやー、もうこれはね、追いつかない、うん、追いつかない、うん、ね、いや、これはマジでうまいぞ。いや、すごいです、うん、追いついてきた、うん、お酒が追いついてきた。ご飯もうまいね。うん、今日じゃ大成功ですね。うん、マジな神豚だと思う、本当に。はい、片っぽい、片っぽい、うん、分からん。うん、ちょっとしたこのギュチ感が、うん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 、あるじゃない、肩だと。ちょっとこっちいた、こっちゴマ、うん、あ、そうですね、これ肩ですね。うん、違いはやっぱある。まあ、欲も悪いもちょっと硬いかなっていうのは感じるけど、うん、なるほど。まあ、だからさっきのバラの方が好きかもしれないけど、でもこっちはこっちのそのなんか ちゃんとした肉感というか、その美味しさはあるのかなって思いますね。ちょっと私も肉々しいね。うん、うん、うん、うん。ああ、すごい肉々しいこれ。うん、あ、これすごいね。うん、でも あんだけやっててこの量か。うん、ちょっともっと欲しいな。ね、欲しいね、もっとね、うん。あ、これがラーメンに入ってるんですよ、うん、ね、これがラーメンに入ってからやっぱいいんですよね。うん、なるほどね。うん、いや、すごいわ、うん、多分、自分で作ったからの旨味が出てる。それはあるね、より美味しい、ね、そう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 、感じたんじゃないかな。今度、ジローの写真買ってきて。あ、一本豚、うん、うん、あの、1500円で、1500円で買えるから、ちょっとそれ以上じゃ今度比べて、じゃあ、油麺のチャーシューも買ってこいよし、うん、おなんなら、ジロー持ち帰りできるんですよ、全部、麺も、スープも、家で作るんでしょ。家で、そう、温めるだけみたいな、はい、もうできるんで、大丈夫っす。いやいや、兄さん、あるよ、あるあるよ、やっちゃおう、あるよ、やりましょう。すげえ臭くなると思うけど、うわそれはやだ。やば。いや、でもマジうまかった。はい、よかったです、はい、まあ、無事成功ということで、はい、じゃあ、みんな、はい、今直人も食べたいから、うん、そうね、はい、じゃあ今日の動画ここまでにしましょう。はい、ちょっと人いっぱい増えたけど。皆さんお待たせしました、すいませんね、長い間。美味しかったです、あの、差し入れもありがとうございます。とんでもないです。途中でね、シュークリーム差し入れいただきました。じゃあ、今日はそんな感じ。またね。